バイキングゾーです。はい、ということで今回は新幹線変形ロボシンカリオン Z プラレール Z 合体からこちら、シンカリオン Z500 ミュースカイタイプエヴァを紹介していきたいと思います。はい、改めまして今回は新幹線変形ロボシンカリオン Z プラレール Z 合体シンカリオン Z500 ミュースカイタイプエヴァから、前回紹介した500タイプエヴァに続いてザイライナーミュースカイタイプエヴァ、そして Z 合体500ミュースカイタイプエヴァを紹介していきたいと思います。で、500タイプエヴァの開封レビュー、そして変形版臭いねんはね、この動画の下の説明欄、そちらにリンクがあるので、よかったらね、そちらの方から見てみてください。はい、そんな感じで早速始めていきましょう。電車モードの組み立て方ということで、ザイライナーミュースカイタイプエヴァに変形していきましょう。よし、それじゃあ早速電車モードに変形していきましょう。で、変形方法の方はね、取扱説明書を見てみたところ、323大阪環状とほぼほぼ同じでした。はい、なので、まあ、大阪環状でね遊んだことがある方はすごく簡単かと思いますが、初めてね、このおもちゃ、この動画をね見る方もいると思いますので、いつも通り通常通り取扱説明書の手順通り変形していきたいと思います。で、変形工程の方はね、これもいつも通りここに何番の工程を行っているのか表示させておくので、一緒に変形している方はね、取扱説明書と照らし合わせながら動画の方を見ていただければと思います。はい、そんな感じで始めていきましょう。まずはこちら、ミュースカイアーム A、B、 この2つをね、この向きで向かい合わせるようにこんな感じで組み合わせて、で、組み合わせ終わったらこちら、ミュースカイシールド、ミュースカイシールドをね取り付けていくんだけど、逆かな、こちらね、うん、こんな感じに押し込むような形で、取り付けていきます。もうこれで完成形が見えちゃうよねっていうことで、2番目の工程使用するのはこちら、ミュースカイシールド B。で、これにね、パーツを取り付けていくんだけど、この2箇所だね。ここに、まずはこちら、ミュースカイブレード D。 なくしそうなパーツでね、ちょっとこれ怖いけどこれをね、取り付けていきます。向きの方はこんな感じだね。で、もう片方にはこちら、ミュースカイブレード C。 これも向きに注意だね。この向きでこのように取り付けていったら、1番のね、工程で変形させたパーツ、を組み合わせていくんだけど、ちょうどね、くぼみのところにミュースカイブレード CD がこう入り込むような形に、こんな感じに押し込むようにね、組み合わせていきます。はい、そんな感じで4番目の工程だね。今度はね、このパーツ、このね、前の方を開いたら、こちら、はい、ミュースカイブレード。ミュースカイブレードをね、取り付けていくんだけど、これね、さっきのパーツを開いた状態で必ず取り付けてください。閉じた状態だとそもそもね、取り付けられないっていうのもあるし、無理に取り付けようとするとね、破損の原因になるので、ここはね、注意してください。っていうことで、まあ、同じく反対側にもミュースカイブレードをこんな感じに取り付けて、で、取り付け終わった段階で一番最初にね、開いたパーツを閉じます。で、ここで忘れちゃいけないのが、はい、後ろの方にあるジョイント、これをね、まあ、これも簡単にシンプルに折りたたんでいきます。はい、ここまで来たらもう完成間近、ラスト5番目の工程、これはね、もうシンプルに台車を取り付けるだけなんだけど、前の方に来るのがこちら台車 B、 連結器がない方だね。連結器がない方をこんな感じに取り付けて、で、後ろの方にはこちら台車 A、 連結器がある方だね。連結器がある方の台車 A をこんな感じに取り付けたら、ザイライナーミュースカイタイプエヴァの完成。さあ、いかがでしょうか、ザイライナーミュースカイタイプエヴァ。やっぱミュースカイタイプエヴァもかっこいいよね。うん、シンカリオン Z 唯一のね、名古屋鉄道私鉄の在来線から登場ということで、またそれもね、なかなか衝撃的な感じでしたが、いや、ほんと可能性はゼロじゃないよね。うん、っていうことで、ザイライナーミュースカイタイプエヴァ、基本的なね、変形はやっぱりね、やってみても、まあ、見てる皆さんもね、そう思ったかと思いますが、323大阪環状と同じでした。車両はもちろん見た目も全然違うのにね。うん、なかなかこれも衝撃的でした。っていうことで、電車モードの状態で遊ぶことができるのは手転がしなんだけど、シンカリオン Z の機体、新幹線モードと同様に、プラレールのね、レールの上、直線レールの上をご覧のように手転がしで走行させることができます。で、どうしてもね、電動走行したい場合、はい、もちろん可能です。連結するだけだからね。うん、っていうことで、はい、これまだジョーは動画で紹介していませんが、ミュースカイタイプエヴァ、プラレールの方のね、ミュースカイタイプエヴァとかね、動力車がついているプラレール、そちらとね、連結させることで電動走行させることは可能です。
はい。で、ジョーはね、もったいなくてまだ開けていないんですが、これがね、いい機会だし、近日中に、まあ、近いうちにね、プラレールの方のニュース解体動画も紹介したいと思います。はい、ということで、続いては皆さんお待ちかねのこちら。Z 合体の組み立て方っていうことでね、500タイプエヴァと Z 合体500ニュースカイタイプエヴァに変形していきたいと思います。出発進行。よし、それじゃあ Z 合体を始めていきましょう。在来なミュースカイタイプエヴァをね、ウェポンモードにするところから始まるんだけど、このウェポンモード、これもね、電車モードの時と同様に変形方法は323大阪環状と同じです。なのでね、323大阪環状を持っている方はすぐに変形できると思うんだけど、この動画をね、初めて見る方ももちろんいると思うので、これもいつも通り、取扱説明書の手順に沿って、変形の方を進めていきたいと思います。それじゃあ早速始めていきましょう。まずは1番の工程。1番からね、4番までの工程は基本的にね、梱包状態に戻すイメージ、バラバラにするイメージをしていただければわかりやすいかと思いますが、まずは台車 AB を取り外して、で、2番の工程。これは順番に注意が必要だね。この部分を開いてから両面ニュースカイブレードを取り外していきます。で、この段階でパーツを閉じて、ニュースカイアームのね、ジョイント部分、ここを上に上げます。ってことで3番の工程。今度は、このパーツだね、これをバラバラにしていくんだけど、ニュースカイシールド B、ニュースカイシールド B を取り外したら、そこについているパーツ、それぞれのパーツを取り外して、4番の工程。今度は、ニュースカイシールド A、ニュースカイシールド A から、ニュースカイアーム AB。この2つをね、取り外して、それぞれのパーツ元に分けていきます。はい、ここから変形の始まりです。5番目の工程。まずはね、ニュースカイアームを変形させていくんだけど、ジョイント部分。このジョイント部分をカチッと言うまで上に上げたら腕を下げる。で、下げたら今度はね、腕をこんな感じに回して、はい、これでニュースカイアームの変形は完了です。で、もう片方だね。もう片方も変形させていくんだけど、まあ、同じように、ジョイント部分を上げて、腕を下げて、腕を回す。はい。結構簡単だよね。で、続いて6番の工程。今度はね、ニュースカイシールド A を、ニュースカイシールド B に取り付けていくんだけど、この部分だね。まあ、向きに注意しながらっていう感じなんだけど、こんな感じに取り付けて、で、完成したニュースカイシールドを、今度は、先ほど変形させたニュースカイアーム。取り付けていくんだけど、ニュースカイアーム B だね。B の肩のこの部分、ここをね、こんな感じに合わせて押し込む形で取り付けていきます。って感じでね、これで在来なニュースカイタイプエヴァの変形、ウェポンモードの変形は完了なので、はい、8番の工程。いよいよ登場です。シンカリオン Z500 タイプエヴァ。で、シンカリオンモードの状態になっているのがね、前提なんだけど、この状態から両腕、500タイプエヴァの両腕を取り外していきます。で、この段階でね、皆さん遊びながらもちろん変形していると思うんだけど、プログレッシブ信号灯、これもね、後で使います。なので、この段階で、腕の方から、拳部分の方からプログレッシブ信号灯、こちらは取り外しておいてください。ってことで、いよいよ Z 合体。先ほどね、両腕を取り外したところに、ニュースカイアーム AB を取り付けて、左右の向きに注意だね。腕を取り付けて、で、今度は武器の変形。で、武器を組み立てていくんだけど、まずはね、ニュースカイブレード AB。この2つをね、こんな感じに組み合わせて、ここはね、しっかり押し込んでおいた方がいいかと思います。っていうのもね、ここにパーツを取り付けていくんだけど、ニュースカイブレード D だね。これも向きに注意なんだけど、こんな感じに、ニュースカイブレード D を取り付けていきます。で、取り付け終わったらこちら。はい、これも向きに注意が必要です。ニュースカイブレード C。これをね、この向きでこんな感じに差し込んでいきます。このね、武器の変形工程、見ての通り全然難しくないんだけど、ほんとね、向きに注意なんだよね。ジョーもいつも迷います。はい。そんな感じで。で、ここで登場です。プログレッシブ信号灯。これをね、ミュースカイブレードに取り付けていくんだけど、折りたたんだ状態にして、はい、またまたこれも向きに注意が必要なんだけど、こんな感じにね、ミュースカイブレードに取り付けたら、ミュースカイプログレッシブ信号灯の完成。はい、編集中のバイキンのジョーです。向きに注意と言いながらね、ニュースカイブレードの向きが逆でした。すいません。正しくはね、プログレッシブ信号灯はそのままでいいんだけど、ニュースカイブレード、これ逆さにしてください。それが正しい向きです。はい、皆さんはご注意ください。ということで、続きをどうぞ。はい、で、完成したニュースカイプログレッシブ信号灯を、この部分だね、左腕の肘のあたり、ここにね、取り付けていくんだけど、これもね、323と同じなんです。押し込む感じでね、こんな感じに取り付けて、さあ、いよいよラストです。ラストはこちら。
分岐ヌスの槍を右手拳部分に装備させたら、 Z 合体シンカリオン Z500 ニュースカイタイプエヴァの完成。さあいかがでしょうか。 Z 合体シンカリオン Z500 ミュースカイタイプエヴァ、やばいね。アニメで見た時もさ、いやめちゃくちゃかっこいいなって思ったけど、実際ねこう手に取って見てみると、そのかっこよさっていうのはもう倍増するっていうか、なんていうか、うん、まあ、実際問題ね、まあ、Z 合体前500タイプエヴァの状態でも、まあ、やっぱそれなりにねめちゃくちゃかっこいいんだけど、輪をかけてだよねこの Z 合体、やばいです。で、気になる可動箇所なんだけど、うん、Z 合体したからといってね、特に制限があるわけじゃなくて、腕の可動でしょ？うん、腕の可動に腰回りもしっかり動いて、足もね、もう Z 合体前と変わらずに自在に動かすことができるし、頭もね、特に、まあ、腕を強化したからといって、まあ、腕のパーツに干渉するわけでもないので、これも変わらずだね、変わらず動かすことができます。いやー、ほんとかっこいいね。もう長いこと眺めてられる。あ、でね、武器パーツだよね。分岐ヌスの槍。これがね、すごいかっこいいんだけど、若干ね、装備させるときに注意点っていうのかな。これ結構硬いんですよ。うん。で、セットしようとすると、もうちょっとやっちゃうね。こんな感じに、ぐにゃって曲がります。うん。多少はね、やっぱ仕方がないことなんだけど、これゆっくり入れないとダメだし、こうやって何回もぐにゃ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 やってると、そのうちね、だんだん白くなってきて、ポキってなっちゃうこともあるかと思います。なのでね、ここだけ注意が必要かな。うん。まあ、それ以外はね、他のシンカリオン Z、ダイライナーの Z 合体同様に、可動箇所変わらず、楽しむことができる感じです。はい、そんな感じでね、ここでいつも通りパッケージに紹介されているポージング、一つね、この場で再現していきたいと思います。で、いろいろあるんだけど、やっぱちょっと気になるのがこれだよね。分岐ヌスの槍を装備した状態、両手で分岐ヌスの槍を持っている状態、これできるのってすごい気になると思います。ジョーも気になります。ということで、今回はこちらのポージング、再現していきたいと思います。このポージングに関してはね、基本的に足はね、まあ、それなりそこそこポーズを決めればいいと思うんだけど、問題は本当に上半身、腕の部分だよね。どうやってどの角度で分岐ヌスの槍を両腕で持てるのか、そこにかかってくると思うんだけど、はい、こんな感じできました。はい、再現することができました。いや、これに関してはジョーもね、できんのかな、これどうなんだろうなんて思っていたんだけど、ご覧の通りできました。はい。すごい。ただね、これ本当に難しいです。小さいお子さんが簡単にやろうと思うと、まあ、さっきみたいにね、分岐ヌスの槍がポキッとね、ぐにゃってなることもあると思うんだけど、ある程度ね、なんて言えばいいんだろう。腕の角度だね。腕と拳部分。手首の可動をね、うまく調整することで、このね、ポージングは再現できます。はい。ちょっとこれは大人の手助けが必要かな。うん。まあ、でも、お子さんはすぐにできるのかな。うん。はい、そんな感じで。ちょっとね、分岐ヌスの槍に注目しがちですが、武器はね、もう一つあります。はい、変形工程でもね、やりました通りミュースカイプログレッシブ信号灯、これもあるんだよね。ちょうどねミュースカイブレード C が、まあ、刀の鞘みたいになっているので、そこから、ミュースカイプログレッシブ信号灯を引き抜いて、で手に持たせる感じ。はい、いかがでしょうか。これはこれでね、これもこれでかっこいいよね。うん。で、基本的にね、まあ、この変形体制っていうのかな、この武器の形っていうのは323の時にも登場しました。大阪環状信号灯。うん。それと同じなので、まあ、500大阪環状、まあ、323大阪環状とね、横並びに並べるときとか、武器を合わせてみたりね、まあ、用途に合わせて、武器の方もね、付け替えてみるのも全然ありかと思います。はい。で、ザイライナーミュースカイタイプエヴァ、ウェポンモードの状態で Z 合体できるのは、まあね、ある程度想定できると思いますが、500タイプエヴァ、シンカリオン Z500 タイプエヴァに限定されたものではなく、他のね、シンカリオン Z の機体とも Z 合体できます。そう、シンカリオンモードの時に他のね、ザイライナーと500タイプエヴァも Z 合体できたように、このザイライナーニュースカイタイプエヴァも他のシンカリオン Z と Z 合体できるので、せっかくだからね、パッケージ取説にも紹介されていました Z 合体の方も登場してもらいましょう。じゃん。はい、 E5 ニュースカイタイプエヴァ、これもやばいね。うん。いやー、なんかね、シンカリオン Z の機体はどのザイライナーとの Z 合体でも映えるっていうのかな、なんていうのか、うん、何と Z 合体しても基本的にかっこいいよねって感じでね、どのシンカリオン Z の機体とも Z 合体することは可能なので、お気に入りのね、シンカリオン Z と Z 合体、うん、ミュースカイタイプエヴァ試してみてはいかがでしょうか。
はい、っていうことでいかがでしたでしょうか。今回はね、新幹線変形ロボシンカリオン Z、 プラレール Z 合体シンカリオン Z500 ミュースカイタイプエヴァからザイライナーミュースカイタイプエヴァ、そして Z 合体シンカリオン Z500 ミュースカイタイプエヴァの紹介でしたって感じでね、やっとね、かなり時間はかかってしまいましたが、これでね、シンカリオン Z500 ミュースカイタイプエヴァの紹介は終わりなんです。終わりなんだけど、ジョーにはね、まだ紹介できていないシンカリオン Z、 そしてザイライナーがあります。はい、急いで撮影したいと思います。はい、うん、そんな感じでね、バイキンのジョーのチャンネルでは、まあ、ちょっとね、時間がかかっちゃう撮影なんかもあるんだけど、基本的にね、シンカリオンの動画はシンカリオンからシンカリオン Z まで、グッズからおもちゃなど幅広くたくさんのね、動画を公開しているので、よかったらチャンネル登録をして他の動画もチェックしていただければと思います。それでは最後までご視聴ありがとうございました。次回の動画もお楽しみに。バイバイキン。最後まで見てくれてありがとう。よかったらチャンネル登録お願いします。 Twitter、Instagram もやっているので、概要欄からフォローお願いします。